はい、皆さんこんにちは、ひとしです。皆さん洗脳されてませんか？いやね、ママ友に洗脳されて自分の子供を餓死させたみたいな事件あったじゃないですか。あれってね、どこでも起こりうることなんですよね。今日はね、そんな洗脳の危険性についてお話したいと思います。ああいう事件が起こるとね、特殊な人の特殊な状況における出来事なんじゃないかと思うじゃないですか。それがね、そんなことないんですよ。そもそもね、洗脳って何かっていうことについて考えてみたいんですけど、つまりね、誰かに強く影響されてそれを信じ込んでしまう状況ですよね。あれ？それって私たちの日常でもよくあることなんじゃないですか？例えばテレビの CM とか YouTube のね、広告動画とかを見て、うわ、これいいなと思って買っちゃったとかね、自分の好きなアーティストが言ってることをその通りっていうふうに思っちゃったりとか、まあだからね、インフルエンサーっていう人たちがいるんですよね。それって別に特別なことじゃないですよね。つまり人間はもともと影響を受けやすい生き物なんですよ。そこを利用してね、マーケティングとかプロモーションとかやってるわけですよ。宗教もそうですよね。これ洗脳とどこが違うんでしょうかね。まあもちろんね、洗脳の場合は拷問とかね、薬物投与みたいな強制力を用いる場合があるわけですけど、まあ別にね、全部が全部そうじゃないんですよね。ママ友事件だって最初ね、そういうわけじゃなかったでしょ。徐々に影響されていったわけですよ。じゃあ疑うことができなくなれば洗脳というのかどうか、これも違いますよね。アイドルとかに心酔してる人どうですか？疑いませんもんね。本当はこのアイドルちょっと自分を騙してるんじゃないか、ひどい人なんじゃないかなんてね、思う不安いませんから。でもこれ別に洗脳とは言いませんよね。つまり私が言いたいのは、実は洗脳と普通に影響されるっていうことの境界は曖昧どころかないってことなんですよ。もっとわかりやすく言うと、人はね、みんな洗脳されながら毎日生きてるわけですよ。いや、むしろそうじゃないと生きられないんじゃないですか。だって何かを信じて何か行動してるわけでしょ。これ食べたら美味しいとか、あれやったら楽しいとか、それって人生のどこかで何か影響されたからそういうふうに思い込んでるわけですよ。人間がね、本能的に持ってるもんじゃないと思いますよ。ね、食べ物でさえこれ美味しい美味しいよって言われたから美味しいと思うわけでしょ。まあ、ビールとかでもそうですよ。なんであの苦いね、汁が美味しいと思えるようになるのか。国によるね、食文化の違いを見ても明らかですよね。さて、じゃあどうすればいいのか。問題なのは洗脳されることじゃなくて、洗脳によって害が生じることですよね。そこだけ避けるようにすればいいわけですよ。そのためにはね、逆に自分は日々洗脳されてるって思うことです。そうすればね、害が生じる手前で影響を止めたり弱めたりできますから。基本的に洗脳なんかされてないと思うから、気づかないうちにね、その害が生じる程度にいっちゃってるわけですよ。どうですか皆さん、これで洗脳から身を守ることができますよね。え、私の話も洗脳かって、まあそうなるか。今日余計な話しちゃったな。ということで皆さん、私の話にもご用心。それでは今日はこの辺で、あなたの人生に哲学を。